疲れ様です。お疲れ様です。他の YouTuber の人と、はい、こうやって撮ったことはありますか？コラボっていうんですかね。いや、コラボしたことないです。出ていただけると思わなかったんで、はい、嬉しいです。私も誘いが来ると思ってなかったんで嬉しいです。自己紹介お願いします。自己紹介806番です。よろしくお願いします。美咲たんです。806番。はい。刑務所かなんか入ってたんですか？いや、入ってないですね。家の住所です。あ、お家の番号ってことですか？はい。部屋番だったんですか？部屋番です。あ、なるほど。びっくりしましたよ。刑務所入ってるのかと思いました。いや、入ってないです、入ってないです。あ、出所とか、はい、あ、出所じゃなくて出身とか、はい、今までのことを軽く教えていただけますか？うん、広島県出身の田舎者なんだけど、はい、大学で東京に出てきて、はい、大学を卒業して就職したまでは良かったんですけど、はい、ちょっとどうしても働けなくて人と一緒に働くみたいなのがどうしても無理で、はい、それでちょっと辞めて、はい、ニート生活今4年目というところです。なるほど。よく生存してますね。生存してますね。いい時代に生きてるなと思います。なんかこの前ツイッターで見たんですけど、はい、なんか公式 LINE とかも。あ、そうですね、やってらっしゃるということですよね。音楽活動してるので、はい、それの告知用の公式 LINE とか作ってます。なんかその公式 LINE って自動で送ったりするんですよね、全体配信とかで。そうですね、メルマガみたいな感じです。はい。でなんかそれって、うん、その即レスとかはしないわけですよね、個別返信とか。そうですね、予約の連絡とかオファーの連絡とか以外は基本的に返してないんですけど、はい、まあ LINE っていう媒体の性質上たまに勘違いしてる人もいて、はいはい、一斉送信のメルマガで告知送っとるのに、はい、なんか早く返事をしろとかおいまだか返事はとか言ってくる人がいて、なんか個人で LINE のやり取りをできてると勘違いしてる人がたまにいるんでちょっとそれ面白かったんですけど。ツイート見たんですけど、はい、おっさんが返信遅っとか言うってそうメルマガだよ、落ち着いてって落ち着いてください。もうこんばんは、250番です。こんばんは、806番です。彼女のですね、はい、YouTube が結構面白いんですよ。ありがとうございます。でヘライザーっていう YouTuber 好きなんですけど、知ってます？いや、わかんないですね。もうそれの次ぐらいに好きです、うん、女性 YouTuber だったありがとうございます。ヘライザーとかやるんですよ。はぁ、あ、わからんってこととかやるんですけど、全然わからん、全然わからんほら、まだ変な空気になっちゃうから。はい。自分、お世辞とか全然言わないですけど、はい、本当に面白いと思いますよ。あ、ありがとうございます。特に、昔の無編集。あ、無編集クソ動画ですか。はい。あれが本当に面白くて、もう一時期、はい、ずっと見てました。あ、ありがとうございます。アベノマスクが届いたってやつとか。ああ、はいはい。エアコン切ってみた。はいはいはい。エアコン、今からとんでもないことしますみたいな空気感出して。ピーみたいな。そうですね。ただエアコン切るだけっていう。クマの、何でしたっけ、ぬいぐるみを、こうやって、すごい動き、はいはいはい、顔がすごい。スパルタ教育してるとこですね、ぬいぐるみを。あれとか本当面白いんで、よかったら、概要欄に貼っときますので、はい、見ていただければと思います。よろしくお願いします。もうあれやらないですか、無編集動画は。いや、あ、大丈夫です。無編集クソ動画は、はい、またなんか最近やっとチャンネル登録者1000人いって収益化できたんで、はい、またやろうかなってちょっと思ってます。あれ本当やった方がいいっすよ。ありがとうございます。あれすごい楽しみにしてるんですよ。途中で全然 YouTube が見てもらえなくなっちゃって、はい、それでやっぱちょっと検索で入ってきてくれそうなものとかを意識して撮ってたんですけど、はいはいはい、まあ、やっとね無事に収益化もできたということで、はい、またちょっとずつ無編集クソ動画も出していきたいなと思います。ああいうなんかシュールなのがね、すごい好きなんですよ、自分。本当面白いチャンネル見つけたなって感じで。ありがとうございます。見てました。ありがとうございます。なかなかいないんですよね、こういう、女性で、変なことって言ったらあれですけど、ちょっと一風変わったことやるっていう方がいらっしゃらないので。はい、で、自分のチャンネルなんですけど、はい、基本的には、特殊な方か、うん、見た目パンチある人しか、うん、本来出さない方針なんですけど、結構変わり者ですよね。めっちゃ見た目まろやかだと思いますけど、普段の250番さんのチャンネル見てるとみんなすごいパンチのある方なので。そうですよね。なんかそのクラウドファンディング、あー、はいはいはい、やってましたよね。クラウドファンディングで家賃集めましたねしかも家賃以上の金額が集まったんですよね、はい、集まりました。クラウドファンディングの説明文あるじゃないですか、はい、あー、はいはい、あれがね本当に面白かったです。あ、
あの路上で寝っ転がってる写真とか。家賃を払いたいでも働きたくないでしたっけ。そうですそうです。なんか三崎タンクラウドファンディングとかでググると多分、はい、あ出てきますか。出てきますよね。あれですよね、会社勤めしてて、うん、脱走とかしちゃうんですよね。あ脱走しちゃいます。無理で、多分本当に社会人が無理な人なんですけど、はい、デスクに座ってパソコン作業とかしてると涙が出てきちゃってすっごい泣いてるんですよ勝手に。でも無理ってなって、あの思わず会社を飛び出して大声で歌を歌いながら駅の周りを徘徊して、はい、一回警察に大丈夫ですかって言われたことあるんです。全然大丈夫じゃないですね。本当にきついんですよね。なんか会社が自然な眠りが、眠気が襲ってくるとか。もうずっと寝ちゃって本当になんかおかしかった。多分現実から逃げようとしてるんだと思うんですけど、嫌すぎてあまりにも。なんぼでも寝れる、会社におったら。マジでなんぼでも寝れるって感じ。怒られますよ。ね、なんか働いてる人に。誰も怒らないんですよね。オフ会とかそういうのも やってらっしゃるんですよね。あ、オフ会とかは定期的になんか大きいライブの後打ち上げをお客さんも含めてやったりとかもしてます、はい。なんか権利がお金払うともらえるんですよね。え、なんじゃろう、何の話やろそれ。三崎さんにおごる権利が。ああ、なんか、そういうことしょっちゅうやっとるけ、何の時のやつか分からんけど、多分そういうこともやってる。悪い女だ。三崎さんにおごる権利が1万5000円とか。なんかでもお客さんも、ギャグみたいな感じで楽しんでくれてるというか、うんうん、なんか私も、なる、絶対それを買えとか、いうテンションでやってるっていうより、なんかもうギャグですよね、うん。それを面白がってくれる人だけ面白がってくれたら、いいなというノリでいろいろやってますね、うん。家賃振り込みオフ会コースとか。ああ、そうそう、一緒に家賃を振り込む、銀行まで行って振り込んでる姿が見れるコースとか。バカにしてますよね。申し込んでくれた人いましたからね。本当ですか。はい。あとなんか実親体験コースとか。実親体験コースは誰も応募者がいませんでしたので残念ながら。あの何のリターンもなしにただ仕送りができるという親のような心を体験できるコースだったんですけど、それ7万円とかなんですよね。あ、そうですね、もう本当に家賃をね仕送りだよっていう。さすがにふざけすぎましたねそれは。いや笑いましたよ。やっぱラジオとかも過去に。あ、そうですね、オファーいただいたラジオにはちょくちょく出させていただいてます。はいはいはい。なんか大竹の誠さんのゴールデンラジオとか。そうですね、一番大きいのが多分文化放送のその大竹誠さんのゴールデンラジオ出させていただきました。はいはい。あとなんかアプリのゲームとかでも歌ってたりとかするんですか。そうですね、待って、芸人さんの名前誰だっけ。ハゲの人。待って、めっちゃ失礼だ。トレンディーなんとか。あ、そうです、トレンディーエンジェルさんのリズムゲームのアプリのアプリ内に出てくる歌の歌唱とかさせていただいてます。めちゃくちゃ失礼だな。めちゃ失礼、すみません。肩書きとしてはシンガーソングライターとか。そうですね、一応シンガーソングライターかなと思います。はい。あの曲いいですよね、あの覚えてないっていう曲とか。あ、なんかすごい250万なんかプッシュしてくださって。あの歌いいですよ。ありがとうございます。あと終電とか。あ、終電はもうめっちゃ自分の中でもいい曲だなってさすがに思ってて、はい、ミュージックビデオとかもこの下北沢で撮ったんですけど、それも。なるほどなるほど。これなんか家の近くらしいんですけど。え、ちょっとやめてください。大丈夫ですか。この近くの806番探さないでください。お客さんがここの辺来ちゃうかもしれないです。あ、そうです、聖地巡礼されちゃうかもしれないですね。お客さんめっちゃ可愛いんですよ本当に。 YouTube とかに私がせんべろ動画とか出すと、はい、なんか同じ居酒屋行って同じメニュー頼んでたりするんですよ。めっちゃ可愛いなって思う。それは可愛いですね。ここも来ちゃうかもしれないです、まあ、さっきも言ったんですけど、はい、覚えてないっていう曲がすごい好きで、あれ歌詞の意味って、はい、あの男女の関係みたいな実体験のような感じなんですかね。いや、ちょっと覚えてないです。そういうとこ。そういうとこで。シンガーソングライターだけじゃ食えないと思うんですけど。いや、食えますよ。具体的に何で収益。まあ、ライブとかイベントに出演した時のギャラとか、はい、あとは CD を作って販売するので、あと T シャツとかグッズを作って販売するグッズ収益。なるほど。なんか LINE のアプリとかも。あ、LINE スタンプ作ってます。あ、スタンプです、すいません。そういうなんか手が出せそうなこといろいろ出してると
はい、あの1個だと生活できないかもしれないけど、積もり積もったら生活できてるという感じです。いやすごいと思いますよ。ありがとうございます。まあニートみたいなもんですよ本当に。あれだな、あの土橋くんと話して、うん、土橋正春スタンプとか作ろうかな。あとリル J スタンプとか、リル J わかります？あの、緑色の髪の毛で、あの自分があの歌舞伎町で話しかけた、あのすごい顔に落書きがいっぱいあった人。そうそうそう、歌舞伎町に染まるなとか言ってどう思います、ああいう人たちを見て。でも最初、250番さんの動画見た時にめっちゃ怖って思ったんですよ、はい、なんか殴ってきそうな感じだったじゃんか、勢い的に、はい、怖って思ったんだけど、なんか話していくうちにめっちゃ笑顔可愛くて、絶対この人いい人なんだろうなって思いました。めちゃめちゃいい人でしたね、うん、そういうなんか偏見がなくなるいいチャンネルですね、250番さんのチャンネルは。ありがとうございます。 YouTube を始めたきっかけって何だったんですか？はい、無編集クソ動画をやってみないかと言われたからです。あの、はい、えらい店長さんっていう宗教系の YouTuber さんがいるんですけど、はい、その方から無編集クソ動画をやってみないかって言われて、はい、やってみた結果が今です。無事収益化したと。あ、そうですね。おめでとうございます。ありがとうございます。なんか YouTube って始めると、うん、他のこと全然できなくないですか？結構編集とかめちゃめちゃ時間かかって忙しかったりしますね。なんか本当に掃除とか洗濯とかゴミ捨てとかも、うん、もう何もかも、うん、できなくなる。なんか本当に部屋が、はい、結構散らかったり、洗濯物を取り込んだものがボンってあったりするのを撮影するときにガガーって避けて、はい、こうなんとかカメラの画角に入らないところに寄せて撮るみたいな。あ、はいはいはい、一緒ですね。最後にこれを見てるあの視聴者の方にあの一言お願いします。子供の頃からの夢をなくすな、全部なくしちゃうからこの街は、下北沢に染まるな。リル J リル J さんのパクリじゃないですか、はい、ちなみに今あの彼氏さんとかっていらっしゃるんですか？秘密です。もしよかったら俺とかどうですか？あ、無理ですね。ちょっとあのパンチパーマとか、そのなんか何色かわかんない帽子の感じとか、ちょっと眼鏡がすごい曇ってる感じとか無理です。この帽子あれですよ。あのめっちゃ曇ってる。なんとかミク、初音ミク。あ、そうなんじゃん。これ初音ミクですよ。はい。じゃあ今日はあの撮影お疲れ様でした。お疲れ様です。ありがとうございます。806番でした。何その手は。こう。あ、そうですそうですそうです。ありがとうございました。ありがとうございます。この動画がいいなと思った人はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。